僕がここを出て行くわけは誰もが僕の居場所を知ってたから、ああ優しさを敵に回してでも生きてる証が欲しかった。竹馬で歩くように今はまだぎこちないが、まずはここから足を踏み出し、ああ飾り言葉を投げ捨てて、若いくせになんて言わせたくない、奴がブーツのボタンを外していようと、奴が人の生き様バカにしようとも、一歩前のこの道を行かなければ、だって僕は僕を失うために生きてきたんじゃない。言われた悲しみに縛られる前に、コップ一杯の水を飲み干そう、ああまずは喉を潤して、目の前のいざこざを蹴散らすんだ。例えば誰かが錆びれたナイフで僕に軽蔑を突きつけても、ああ腰を据えて受けてやる、げんこつ一つで笑えるさ。奴がブーツのボタンを外していようと、奴が人の生き様バカにしようとも、一歩前のこの道を行かなければ、だって僕は僕を失うために生きてきたんじゃない。